ちょっとくしゃみしていい？ごめん。今日のくしゃみのコーナー。ちょっとずーっと我慢してんでごめん。ちょっと15秒待って。最悪マジで最悪なんか、生きかけたんだけど、ちょっと待って。ちょっと待って、これちょっと、させて。ごめん。ちょっとほんとすまん。これほんとに、これ、死活問題、ほんとに。死活問題。死活問題だよ、これ。ごめんなさい。ようやくね、本当にね、じゃあ、気になってしょうがないんだよ。皆さん気をつけてくださいね。花粉症っつうのは、春だけのもんじゃねえぞ。秋もね。秋も冬も、なんつうのかな、花粉症ってなるんだよ。松井秀喜もね、花粉症に悩まされて、いつだっけな、4月の打率がね、0割5分。0割5分だよ、お前。花粉症の破壊力を舐めるなよ、マジで。松井秀喜、天才打者が、0割5分だよ。涙したね、俺は。シーズンから俺は、ちょっと待って、止まらねえ。病気だよ、これ。よっしゃー、よし、行きます。どうもうんこちゃんです。名前だけでも覚えて帰っていただければなと思います。